皆さんこんにちは、エナジャイズ鍼灸マッサージです。こちらのチャンネルでは健康や美容、こういったものに対しての簡単な知識であったり、日頃から行えるようなセルフケア、こういったものを配信させていただいております。今回はですね、ちょっと鍼灸師ということもありまして、なかなかちょっと鍼灸においての解説動画っていうものを上げられていなかったので、本日はですね、僕がメインで行っています美容鍼、こちらについての解説をさせていただきます。どういったことに対する配信をさせ解説をさせていただくのかと言いますと、美容鍼が他の美容法とか美容医療にと比べてですね、どういった優位性ですかね、得意なところだったり魅力っていうものがあるのか、こちらに関してお話しさせていただきたいなと思います。女性の方はもちろんなんですけれども、男性であっても、美容を気にするような時代になってきました。たくさんのお悩みがあって、そのお悩みに対してですね、いろいろな、美容医療だったり美容法というものがありますね。エステをはじめとして、ハイフだったり、ピーリングだったり、ヒアルロン酸注射だったりボトックス注射、またはですね、美容整形などの外科手術、レーザー治療だったり高周波療法、こういったもの、いくつかですね、数多くあると思います。その中でもですね、僕の行っている美容鍼、こういったものもですね、本当ここ数年インスタグラムとかにもですね取り上げられることが多くなったりとかして、それによってですね、美容鍼の認知度も上がってきていると思います。それぞれの美容法ですね、こちらの方なんですけれども、それぞれがやはり得意分野があります。なんですけれども、ちょっと全部解説していると、ちょっと時間が、すごい、大変な量になって、の量になってしまうので、今回はですね、僕の行っています美容鍼、こちらに関してですね、美容鍼はどういった強みがあるのか、どういった魅力があるのか、どういった人に対して効果的なのか、こういったものに関しての解説というものをさせていただきたいなと思います。で、美容鍼に対してですね、こちらの最も大きな魅力としてはですね、筋肉の層まで刺激が届くということになります。人はですね、表面から、皮膚が3層構造、表皮、真皮、皮下組織とありまして、その下に、筋肉の層があります。で、美容鍼に関してはこちらの、皮膚の3層構造の下、さらに下、筋肉の層、こちらまで刺激が届くという、ダイレクトに届けることができるというものが大きな利点かな、魅力かなと思います。ではですね、他の美容鍼以外ですね、他の美容法に関してはですね、どうでしょうかっていうようになるのですけれども、機械などを使わないようなオールハンドで行うようなフェイシャルエステだったりとか、日頃行うようなスキンケアですね、こういったものに関しては表皮の中のさらに一番、浅いところ、角質層っていうところにアプローチをかけていきます。またですね、ピーリングなんかもですね、ターンオーバーとかをねしっかり早めてあげて、角質をしっかりねケアしていきましょうっていうものにもなってくるので、ピーリングに関しても角質層のケアっていうような形になります。で、その他ですね、レーザーだったりとか、ハイフですね、こちらも、ハイフもここ数年有名ですね、人気が高い施術になってるんですけども、こちらに関しては、真皮の層ですね、表皮のさらに一層下、真皮層に、刺激が、よく与えられます。で、さらにですね、高周波療法だったりとかヒアルロン酸注射、こういったものに関しては、真皮層だったり皮下組織層まで、刺激が届けられるようになります。さらに下ですね、筋肉層まで届けられるもの、美容鍼の他にはどういったものがあるのかといったらですね、ボトックス注射だったりとか美容整形による外科手術とか、こういったものになりますね。なので、こういった筋肉の層まで刺激が届くというものは基本的には病院だったりクリニック、こういったところで、お医者さんですね、に行ってもらうっていうものが中心になっていきます。なのでそれ以外でですね、比較的、簡単にというよりはいろんなところで受けられるものとして美容鍼がありますよっていうような位置づけとなっておりますので、やはり筋肉層まで刺激が届いて、比較的安価でですね、手軽に行えるものとして、すごい美容鍼は魅力が高いのではないのかなと思います。ただですね、ハイフとかですね、こういったものも筋肉の層まで刺激が届くというふうに言われていますが、そちらはですね、なぜ今回ちょっと真皮の層っていうような、お話をさせていただいたのかというと、ハイフでですね、筋肉の層までしっかり刺激が届きますよというのは医療用ハイフになります。エステサロンなどで行われているようなハイフはですね、安全性を考慮しているためですね、出力を下げて施術をしています。
なので、出力を落としているため、神秘の層までしか刺激が入りませんよっていうようになっております。ただそれでも効果は非常に高いものにはなるので、だからダメっていうわけではなく、それはそれでしっかり狙ったですね、効果っていうものを、実感できるようになっております。ではですね、そんな筋肉層まで、刺激が届けられる美容神ですね、こちらの魅力としてはどういったものがあるのかということなんですけれども、まず一つ目ですね、こちらは効果時間っていうものが結構長く続きます。やはり筋肉の層まで刺激が届くということであれば、その他のですね、美容法とかに比べてですね、血流改善の効果、こちらがやっぱり大きく、さらに、長続き持続しやすいといったような魅力があります。それによってですね、やはりむくみの改善だったりとか、たるみですね、リフトアップさせて、フェイスラインだったりとかをスッキリさせたり、そういったものの改善に、大きく役立つかなと思います。またですね、血行が、改善するので、お肌に、新鮮な血液、こちらが届けられるようになるので、ターンオーバーが促進されて、筋肉だけでなくお肌へのアプローチ、こういったものもできるようになっていますよといったものが一つ目。2つ目ですね、こちらはですね、ホルミス効果によりですね、神秘層での美肌成分が生成、美肌成分の生成が促進される、こういったものになります。で、どういったことなのかといいますと、ホルミス効果による、肌へのですね、どういった効果なのかっていうところなんですけれども、先ほど美容神ですね、筋肉の層まで刺激が届きますよというようなお話をしました。なんですけども、ではその途中にですね、表皮、真皮、皮下組織、こういったものが、当然あるわけで、そちらを通過することになります。で、針、非常に細いものを使うのですが、それでもやはり体にとっては異物のというものになりまして、そこにですね、針が刺さっていくので、真皮の層、だったりこういったところに、すごい細かい微細な傷を作ることになります。で、その傷が作られたところですね、その隙間を修復しようということで、神秘層に、多く含まれている繊維が細胞というもの、こちらが、活性化します。で、この繊維が細胞は何をやってくれるのかというと、コラーゲンとかエラスチンとか、こういったいわゆる美肌成分というものを作り出してくれています。で、こちらがですね、肌に傷がついた、これを修復しようというところで、繊維が細胞、こちらの活動が活性化されます。それによってコラーゲンとかエラスチン、こちらの分泌が、促進されて、お肌にですね、弾力だったり、張りが出るような形になります。こちらがお肌に対して、出てくるですね、美容師によるホルミス効果になります。で、それで、肌の本来のですね、もともとあった力っていうものを引き出してくれるっていうような強み、魅力があります。で、最後の一つですね、他にもね、探せばあるんですけれども、大きく分けるともう一つ、あるのが、刺激の深さというものを自由に変えられるという点です。で、やはり筋肉もですね、何層にもですね、なっております。場所によってはですね、で、その深さに合わせてですね、針もね、深さ、深く刺したい時と浅く刺したい時と、そういった形でですね、使い分けができるようになります。なので、やり始めてそんなに間もない鍼灸師さんであれば、一定の間隔で打つっていうことにもなるんですけれども、ここの筋肉であれば、骨が近いからこれぐらいの浅さで刺そうとか、ここちょっと深いところにある筋肉なので、少しだけ深く刺して、さらにね、そこに電気を流すことによって、より顔全体に刺激を与えてあげようとか、そういったものができるようになりますので、この深さを自由に調節できるっていうのも、美容神のですね、魅力の一つではないのかなと思います。でですね、そんな美容師にも苦手なことだったりとか、リスク、こちらは当然存在します。で、最も大きなですね、リスクとしては、内出血のリスクになります。で、やはり針をですね、直接お顔に刺す、ということなので、毛細血管を、傷つけてしまう。それによってですね、皮膚の中で出血が起こります。で、出血してしまって、それを、皮膚の外に全て出し切れれば、内出血として残らないんですけれども、やはりその中で、皮膚の中で残ってしまったもの、こちらが、青痣であったり内出血として、残ってしまいます。内出血出たとしても、1週間から2週間で自然と消失するっていうには言われてはいるんですけれども、やはりお顔なので、なるべくね、作らないに越したことはないと思います。で、今ですね、マスクとかで隠れるとは言ってもですね、やはり結構目立つお顔なので、パッと人が見た時にですね、目線が最初に行くのは大体お顔だと思います。なので、そういったところにですね、内出血作るってなると、ちょっと
まあ、ちょっとどころじゃないですかね、嫌な思いされる方って結構いらっしゃると思うので、ただこちらに関しては、直接お顔に針を刺すので、リスクはゼロにはできない、ただ極力できないように頑張ってはおりますので、そういったリスクがあるっていうのはご了承いただければなと思います。でですね、からの2つはリスクというものではないんですけれども、やはり施術者によってですね、鍼灸師の人によってですね、やはり力量に差が出てしまうというものがあります。確かに美容師の施術って、そんなにそんなにじゃないですね、正直なところを言うとそれなりに、適当にちょっと言い方悪いんですけれども、刺してしまってもそれなりの効果は出るんですよね。なので美容師やって本当に全然効果が感じられませんでしたっていう場合も、中にはやっぱお客様の中ではね、よくというかたまに聞くんですけれども、何かしらの効果は出ています。それが実感できていなかっただけなのかなっていうのもあるんですけれども、そういったですね、効果によって効果ですね、やっぱ施術者によってやっぱり大きく差が出てしまいます。当然ですね、知識量も違う、技術力っていうのも違うっていうものがですね、ダイレクトに反映されるかなと。機械を使って、このようなマニュアル通りに動かしてくださいっていうものであれば、再現性が高くなるので大きな差っていうものは出ないんですけれども、そこで差が出てしまうとしたら、受ける側のですね、個体差ですね、お肌がどれだけ乾燥してるのかとか、顎とか頬だったりとか、そのお顔の筋肉の、緊張の状態がどれだけ違うのかとか、そういったものに左右はされるんですけれども、美容師に関しては美容師による効果に関しては、受け手の個体差というよりも、そちらもあるんですけれども、施術者 の力量、こういったものに左右されるっていうことが非常に多くあるかなと思います。でですね、あとはですね、こちら受けに来てもらった場合って比較的もう開き直ってる方っていうのが多いんですけれども、やはりお顔に針を刺すので怖いといったものが先行してしまうことがあります。なのでなかなか針を刺しに、ちょっとね、インスタグラムとかでも見てすごい変わってるっていうのが分かるんだけれども、やはりお顔に針を刺すっていうのがすごい怖いというもので尻込みをしてしまう。で、受けてみたいって言っても、怖いっていうものが頭のどこかにあるので、受けるまでにですね、1ヶ月2ヶ月とか、時間が経ってしまうっていうものが、やっぱり聞いてる中ではありますね。なのでそこに関してはちょっとね、マイナスな点ではあるかなとは思うんですけれども、リスクというよりは、苦手意識みたいな形にはなってきます。でですね、美容師の施術に関してですね、こちらがもう苦手なことをと言ってしまいます。針だけではどうしようもないよというものに関しては、まず一つ目ですね、こちらは保湿になります。針からですね、そういった何でしょうね、化粧水成分が出るわけではないので、ターンオーバーとかね、そういったもので、あと先ほどのホルミシス効果ですね、でコラーゲンとかエラスチンとか、そういったものの分泌っていうのはよくはなるんですけれども、どうしてもすぐやっぱり改善が見られないだったりとか、ちょっと時間を置かなければ期間を置かなければいけないっていうことになります。なのでですね、やっぱりすぐですね、やっぱ乾燥肌とかそこまで放っておくというか放置しておくわけにはいかないので、こういったものは日頃のスキンケアと組み合わせて行ってもらうと、効果は絶大かなと思います。で、もう一つあります。こちらシミの改善ですね。シミに関しては、ターンオーバーを促進してあげることでですね、薄くはなるんですけれども、針だけの力でシミを完全に取ろうとしたら、ほぼ不可能だと思ってもらっていいかなと。理論的な話をしたら、可能性はあるんじゃないのかなとも思われるんですけれども、本当に何年っていう単位がかかってしまうと思うので、そういうことをするのであれば、そんなところにお金と時間を使うのであれば、もうレーザーで取ってしまって、で、そこからですね、アフターケアとして美容診を行うことでターンオーバーをね、正常に戻してあげて、そういうシミができにくいような状態にしてあげるっていう、そういった使い方がいいかなと思いますので、保湿だったりとか、レーザーじゃないですね、シミです。この2つに関してはですね、美容師にとってはちょっと苦手なことではあるかなと思います。でですね、ここまでですね、針の得意なところ、魅力的なところっていうものと、あとちょっと苦手なところっていうようなお話はさせていただいたんですけれども、やはりね、針の施術をすることでホルミス効果というもので、肌本来の力っていうものを引き出せるようにはなってきます。ですがですね、その針をやっている期間、大体3ヶ月から半年とか1年、この期間はですね、やってれば、当然お顔の状態良くはなっていくんですけれども、終わった後ですね、やめた後、
まあどうしても同じ、これまでと同じようなですね、生活だったりとか、ケア、こういったものを続けていたら、また同じことの繰り返しにはなってきてしまいます。なのでですね、まあ、保湿をすることで、しっかり外部からの刺激を守るようにスキンケアを見直す。で、体の内側から、きれいにするっていう、改善を行っていくっていうインナーケア。こういったものをですね、しっかり組み合わせていくことによって、本当の意味での、改善っていう風になると思います。じゃあ美容診って、じゃあどういった位置づけなのって言ったらですね、こういった、まあ、インナーケアを、まあ、促進してあげる、まあ、手助けしてあげるっていうような感じですかね。まあ、あと、まあ、インナーケアだけではなく、まあ、保湿スキンケアに関してもですね、ターンオーバーが良くなることによって、化粧水だったりとか、そういったものの浸透だったり、まあ、馴染みっていうものが良くなってきますので、そういったところの手助けをするっていうのが美容師の役割かなと思います。まあ、なので、まあ、僕のね行っている美容師の施術では、まあ、針を打ってそこでおしまいっていうのではなくて、しっかり、まあ、たるみだったら、なんでたるみが起きてしまったのか、まあ、お肌の乾燥が原因なのか、筋肉の硬さだったり衰えが原因なのか、普段の姿勢が悪いのか、で、まあ、むくみであれば、まあ、日常の生活ですね、水分の摂取量はどうなのかとか、アルコールを取っているかどうかとか、塩分とかね、そういったものの見直しも同時に行うようにしております。まあ、なのでですね、まあ、本当すべてはもうスキンケアとインナーケア、こちらが正しくできていれば、まあ、基本的にはまあ大丈夫です。なので、そこに対して、外れてしまったもので、じゃあどういった美容法をやっていこうかなと。で、まあ、当然、その血流がね、悪くなって、まあ、筋肉が硬くなってっていうものであれば、もう美容師になっても最高に効果が高いものにはなるんですけれども、まあ、先ほどのね、保湿だったりとか、シミだったりとかは、また別のことでやってもらった方がいいですし。で、まあね、あとは、まあ、美容師であればですね、形の顔を変えることはできないのでですね、鼻を高くしたいとかであれば、まあ、美容整形の方になりますね。っていうような形になってきますので、まあ、今回ね、美容師だけの、解説しかしていないんですけれども、まあ、こういったですね、それぞれの美容法、どういった特徴があるのか、どういった強みがあるのか、どういった魅力があるのか、こういったものをですね、しっかり調べることで、まあ、何を選択して、まあ、自分のこのお悩みに対しては何がいいのかっていうものをしっかり選択できるようにすると、できるといいと思います。なのでですね、まあ、今回は美容師に関しての、魅力と強み、まあ、あとね、苦手なことだったりね、リスクだったりとかっていうところもお話しさせていただきました。いかがだったでしょうか。このような形でですね、まあ、YouTube の方では、解説動画ですね、上げさせていただいております。で、またですね、Instagram もありまして、こういった解説動画以外の、ものですね、お役立ち情報だったり、ケアの情報、こういったものも上げさせていただいておりますので、まあ、YouTube と合わせてですね、こちらも見ていただければいいかなと思います。概要欄の方にですね、YouTube じゃないですね、Instagram のリンクも貼り付けさせていただいておりますので、ぜひね、見ていただいて、よければフォローの方もお願いいたします。またですね、こういった形で解説動画を上げてもらいたいもの、だったりとか、まあ、ちょっと気になってるからちょっと調べてもらいたいなみたいなものがありましたらですね、こちらの方の動画に、ね、コメントいただければですね、まあ、いくつかあれば、まあ、その中から、まあ、皆さんがですね、簡単に、すぐパッと変えられるようなものだったりとか、まあ、あとは重要性の高いもの、こういったものから、お話しさせていただきたいなと思いますので、もしよろしければぜひコメント欄の方まで、ください。ではですね、今回はこちらで以上になりますね。今回は、美容師によるですね、他の美容法と違った、まあ、美容師による魅力、強みっていうような解説動画を上げさせていただきました。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。